暗視ゴーグルのおかげでなんとか見えているけど、外しちゃったら何も見えない状況みたいね。うん、真の暗闇だろうね。迷子にならないためにも、ここを通るときはなるべく暗視ゴーグルをつけておこう。うん、了解。相手が悪かったな。先に進もう。Come on.
出直してきた。
予想以上に真っ暗だな。さすがにこの状況では仕事にならないでしょうね。それに当然だけどエレベーターも使えないのよね。そうなるね。他の階に行くとしたら非常階段を使うしかなさそうだ。Thank you.
ステル君にヨシア君。工房長さん、お久しぶり。ご無沙汰しています。うん、無事に戻ってくれて何よりだ。博士の発明品はお役に立っているかね。あの8世紀のこと？もちろん大助かりよ。むしろ僕らより王国軍が感謝しているかもしれません。通信が回復するまでは多くの拠点が孤立していましたから。うん、なるほど。まずは予想通りの効果を発揮しているようだね。うん、それは良かったんだけど。それより工房長さん、中央この状況では活動の再開は難しそうですね。ああ、非常に厳しい状態だよ。山積みになった問題に対応するだけで手一杯さ。実は今もその処理に当たっていたところなんだ。そっか、大変そうね。僕らにできることなら何でも協力しますから。困ったことがあればギルドに連絡してください。うん、ありがとう。君たちも気をつけてな。早く研究を再開したいが、今はまだ問題が山積みでね。ふう、とにかく書類を片付けないと。誰かと思えばエステルたちじゃねえか。整備長さん、お久しぶり。ご無沙汰しています。ああ、
その顔はヨシアだな。なんだか随分久しぶりに会った気がするぜ。まあちょっといろいろとあったからね。で、整備長さんの方も今は大変なんじゃないの？異常が発生した当初はそりゃ大変だったぜ。まあやっと町の方も落ち着いてきたってところさ。そうですか。とりあえず混乱からは脱したようですね。まあだがこの調子だと何が起こるかわからねえ。力を借りることもあるだろうが、その時はよろしく頼むぜ。うん、こちらこそよろしくお願いします。
久しぶり、マオバーさん。やあ、エステルたち、よく来てくれたね。おや、そこにいるのは。ご無沙汰しています。見た顔だと思ったら、やっぱりヨシュアかい。揃ってくるのは、ずいぶん久しぶりじゃないか。あいにく風呂は使えないけど、ゆっくりしていっておくれ。料理屋なんかは、普段通り出してるからさ。
負けられないんだ。先に進む。相手が悪かったな。先に進もう。Excellent!
Thank you.
裏切りやがれ。いや、あら、もう終わりなの。あんたたちは確か遊撃士だったな。レイストン要塞は現在非常警戒態勢に移行している。緊急の用がない限りお引き取り願いたいのだが。カシウス准将って今この要塞にいるのかな。無論いらっしゃるが、通信障害と動力兵器の停止で王国軍は大混乱に陥っていてな。指揮系統を立て直すために準将閣下はお休みにもならずに各地に指示を出しておられるのだ。いくら遊撃士といえど面会は遠慮してもらいたいが。そっか。あの、なんとかお願いできませんか。実は彼女は準将の娘なんです。そうだったのか。確かに遊撃士の娘がいると聞いたことがあるような。そういうことなら話は別だ。今すぐ取り次ぐとしよう。あ、うん、やっぱりやめておくわ。そこまで忙しい時に仕事の邪魔をしたくないし。エステル、少しくらいならいいんじゃないの。父さんには父さんの、私には私の道がある。父さんが頑張れば私たちの仕事もぐっと楽になると思うし、私たちが頑張れば父さんの仕事も少しは楽になると思うのよね。だから今はそれでいいわ。そうか、わかった。それでは失礼します。折を見て順調によろしくお伝えください。ああ、もちろんだ。お食事の最中でも伝えさせてもらおう。よろしくね。